私ですね、もう毎回言いますけど掃除が大嫌いなんですよ。大嫌いやねんけど、子供がご飯を食べた後ボロボロこぼす、それをもう掃除するのがもうすごくもう嫌でっていう時に、私もうこういうもう小さい掃除機を買いました。そして子供が自分がもう下でボロボロこぼした時に自分で掃除してもらえるように、これちっちゃいでしょ、ほな子供がでもバッてクッキーとかこぼしたらもう自分でコンセントさせてこうやっても掃除かけるんですよ。こういう風にしてもうね、自分でこぼしたものは自分でさせるという風にしたことがだいぶ楽で、じゃこれ普段から大変なのかというと、これね、あの私なんでもここに全部ぶら下げてるんですよ。見てこれ、これもええで、これ全部隠れるからね。この棒をつけると大人サイズにもなって私も楽なので、逆に言うとね、今もう家の掃除機全部これでやってます。もうこれを部屋の端っこにポンと置いとくと、もうちょっと汚れた時なんかピッてかけられるので、もしよかったら2台持ちって贅沢やねんけど、ちょっと小さいこの掃除機買ってみてもいいんじゃないでしょうか。